はい、こんにちは、カッパパです。今日はね、久しぶりにザックを買ったんでご紹介します。はい、まあおなじみでは開けていきます。はい、まあサムネを見てね、お分かりだと思いますけど、はい、有名なザックですね。ミレーのサースペアです。サースペアのサイズは30+5リットルのモデルですね。背面長から言うと M ですね。前々からね、欲しかったんですけど、まあ、うまい具合にってわけじゃないけどね、 K2+3 がですね、まあ、いろんなところがガタが来て、まあ、おしゃかになったんで、逆にシンプルじゃなくてね、いろいろくっついてるバッグを買いました。はい、じゃあ次からね、細かい説明をしたいと思います。お店で売ってるような感じで、中にあんこを入れてね、まあ見やすいようにこんな風に形を整えてみたんですけど、まあ、今風のザックですよね。まあ、シュッと縦に長くて、まあ脇もね、こうシェイプが効いてると、やっぱ新しいのはいいよね。まあ、理屈抜きで、まあ、いろんな機能があります。2019年のサースペ、何が違うかというようなことなんですが、テントマット、いわゆるサーマレストとかね、あの辺が付けられるようになったというのが大きな変更点の一つです。このサイドだからね、背負って左側のサイドですね、左手が回る方のサイド、ここにテントマットが取り付けられるというのが大きな変更点です。はい、テントマット取り付けですけど、サイドコンプレッションのベルトを最大限伸ばしていただいてですね、はい、こんな感じでサイドに取り付けることができます。これももっとギュッと締めればですね、まあ、完璧に動かなくなります。僕にとっては初めてのサースペアなんで、これは非常に便利ですね。商品名であるですね、30+5という部分のプラス5の部分なんですが、+5、つまり5リッター増えるかということなんですけど、まあ、大体皆さんお分かりの通り、これが上に伸びます。雨蓋を取るとですね、このようにボヨンと伸びます。通常の使用ですね、30リッター程度の容量の使用だとですね、こんな感じになりますが、これを上に伸ばした場合、例えばこういったものをね、ぐにゅぐにゅぐにゅっと、これよくありますよね。まあ、帰り自宅をしてるときに、あれこれなんで入んないんだろうと、ね、はい、閉めた場合こういうふうになりますね。この分上に伸びました。で、これをかぶせますといった場合、まあ、伸びた分だけこうやって内側のですね、前、人間では下着がはみ出ますから、その場合は、はい、後ろのね、このコンプレッションのベルト、ここを極端まで、はい、伸ばしていただけると後ろも伸びますから、実際前に、まあ、このようにかぶせた時にですね、先ほど伸びた分もきれいに収めることができると、まあ、こんな使い方ができますね。はい、で続いてですね、これ僕一番いいなと思ったんです。イージーアクセスポケットっていうらしいんですけど、まあ、背負った時ね、右手側に来る側ですね、こちらのポケットは非常に深いです。ですので、ここは完全に、まあ、500のペットボトルも入りますので、まあ、ここは飲み物専用と考えていいでしょう ね。ここを見ていただきたいんですよ。このポケットは上から入るだけじゃなく、実はこっからも入ります。横からですね、もう一回やりますよ、普通こう入りますよね、こっからじゃなくて脇からも入る、ここに入るんです。サイドから見た図です。まあ、あのカバーバーデブってるとかそういうことはちょっとこの際ね、話置いといて、このサースペ買う最大のきっかけとなったのはここのポケットです。上からじゃなくて、このサイドからね、こうやって潜り込ませることができる。で、出す時もこっからこうにやってね、出せるわけ。もう一回やりますよ。入った。はい、出します。これいいっしょ。これめっちゃくちゃいいっしょ。これ一つ取ってみても買う価値は十分あるんじゃないかと思うわけですよ。でもね、慣れてないうちあんまりやってると手がつるからねすいません。続いてね、これはもう僕の好きなドーンと寸胴型ではなくて、2機室です。あの上の部分と下の部分が分かれてます。
30リッタークラスで上下に分かれてるっていうのはあんまりないですね。ドイタのザックはよくありますけど、他はあんまり見ないですね。こっからこう開いて、まあ中はねちょっとあんこ入れてますけど、こんな感じで上下2気室になってます。で、2気室のいいところは、これあえて解説するまでもなくね、重心の問題で、まあ、軽いものを下で重いものを背中の部分と、まあ、いうふうに重量配分を適正化することができるということと、あともう一つはですね、これ濡れてるものを下にして、で上は乾いたものにするとか、あとあの写真なんかやってる方がね、これ選ぶ理由としてね、上着とかいろいろクッションの役目を果たすものを入れて、上にカメラ機材を入れるとかね。で、中の仕切りはですね、ジッパーで開け閉めできますんで、好きな時に一気室にできるというふうな機能があります。ここのベルトのところについてるですね、大型のフォールディングポケットです。ここ見ていただきたいんですが、これぐらいのポケットがくっついてますよね。これ iPhone X のね、大きいやつ MAX ですけど、 MAX は入んない、でも通常の iPhone X は入ります。で、こっちもですね、こっちはね、ちょっとちっちゃい飴がね、まあ、20個ぐらい入るかな、もうちっちゃいポケットがついてます。だから GoPro のバッテリーとかここに入れとくのが一番いいかもしれませんね。でね、ここが優れてるのは、はい、ここを見ていただきたいんですが、さっきね、言ったのはここにポケットがありますよって話ですね。で、ここにね、まあちょっと細かいものだったら入ります。あとここちょっとね、不思議な感じするでしょ。これをね、開けます。ビヨンと、こうなるんですね。そうするとね、相当大きいものが入るようになるんです。縦長になるんでね。それとこれ iPhone X Max、 縦に余裕で入っちゃうんですよ。これぐらいだろう。これペットボトルね、ペットボトルも入っちゃうね、ほらこれいいかもしれないね、このペットボトル入れて、まあ、そんな何本もね、あのぶら下げてもしょうがないけどね、しまうときは上げて二つ折りにします。で、こうやります。そうするとさっきのミニサイズのポケットで、大きくするときはベリって上げて伸ばして、そうすると長めのものが入るポケット、素晴らしいです。これはすごいと思うよ、いいと思うよ。まあ、今までね、こういう最新機能のザックをね、まあ、買わなかったというか使わなかった、まあ、僕だからこんなのに感動してるんでしょうけど、これは非常におすすめです。素晴らしいと思います。はい、機能紹介をしてみました。はい、本日はミレーのザックサスペ30プラス5 M サイズのご紹介でした。はい、ありがとうございました。おー、久しぶりだな。あら、あら素敵。いやー、久しぶりです。これね、あのサースプレイの、開封動画でも説明したんですけど、ここにボトルが入ってます。普通サイドポケットこうやって出すでしょ。で、これの素晴らしいところはこっからも出るわけですね。だから体の硬い人はね、こっから出し入れできるわけ。まあ今はね、こうやって取った方が便利だから上から取るけど、こっから入れてね、こういう風にもできるわけ。これいいじゃないですか。うわ、いい匂い。